今回は女性が抱かれたくなる男性の特徴と、どういう男性に女性が思わず本能的に惹かれるのかという話を解説していきます。あなたは女性がどういう男性に抱かれたいと本能的に思っているのか理解できていますか？今回科学的に根拠のある要素をお伝えしていきます。これを身につけてもらえたら、女性が本能からあなたを求めるようになること間違いなしです。それでは本題やっていきましょう。多くの男性はサインを見逃してしまっているので、相手はその気だったのにチャンスを逃してしまっていたりします。女心はなかなか難しいので、このサインを見逃しちゃったら次はありません。ぜひ参考にしていただけたらと思います。それでは一つ目の章、女性は付き合っていない男性に抱かれたいと思うのかということです。どう思いますか？答えは丸、思います。これはどんな女性でも思います。それはなぜかというと、まず恋愛感情とは何かというところからのお話になります。なぜ私たちに恋愛感情があるのかということです。必要のないものだったら脳の機能としてなくなっていっているはずなんです。進化の過程で存在してないはずです。では私たちの中には恋愛感情や性欲というものがあります。これは意味があるからです。何のためにあるのかというと、子供を残すためです。自分と血のつながった子が未来に増えてほしい。これが子孫繁栄です。これを全ての動物は目指しています。このために何をしなければいけないかというと、私たち人間は性行為をするということです。だから基本的に異性に好意を持ち、そして性欲が生まれます。では付き合うって何ということです。付き合う付き合わないって子孫繁栄の観点からすると関係ないんです。女性の本能でいうと、一番大切なのは子孫繁栄に最適な相手なのかということです。この人は子孫繁栄に最適だなと思うと、好きっていう感情が生まれてくるんですね。それを後から顔がイケメンだからとか、話が面白いからとか理由付けしますが、本能的にはこの人なら健康で優秀な子供ができて子孫繁栄につながるなということを求めています。では付き合うって何ということですね。付き合うっていうのは人によって後から生み出されたものです。本能ではありません。世界から見たら付き合うという文化がないところも結構あります。もしくは付き合うお試し期間みたいな文化があるところもあります。これは国や文化圏によって全然違うんですね。なので人の本能という面から考えると、付き合っている付き合ってないは関係ないと言えます。じゃあなぜ女性はまだ付き合っていないから抱かれたくないというのかというと、これは言い訳で言っているだけです。これは付き合っていてもいなくても今抱かれたくないということです。だから女性が付き合っていない男性に抱かれたいと思うかどうかということは関係ないんです。後から文化的に生み出されたものだからです。恋愛は本能なので、理性は本能には勝てません。なのでこの本能を刺激することができれば、どんな状況でも関係ないということですね。もっと言ったら付き合う方が簡単です。これは理性だからです。本能さえ刺激できればあとはどうにでもなります。だからまずは女性の恋愛感情、女性の本能をくすぐるということが大切です。2つ目、どういう男性が抱かれたいと思われるのかということをお伝えします。1つ目は恐れない力です。リスクに対して恐れない、動じないという特徴です。これは具体的な場面で言うと、デートに誘います。断られるのって怖いですよね。連絡先を交換します。これも断られるのってちょっと怖いですよね。変に思われたらどうしようとか、ちょっと緊張もしますよね。恋愛を発展させるときに怖いなと思うとき、または失敗のリスクがある瞬間ってたくさんあります。そこで堂々としているというのが一つの特徴です。もしあなたがこれ当てはまってますということで、余裕でデートに誘える、余裕で連絡先聞けるとします。そうすると子供にもその性質が受け継がれる確率が高いですよね。ということはその子は多くの女性にアプローチして、たくさんの子孫を残す可能性が高くなります。つまり積極的に行きましょうということです。でもそんな積極的に行ったら惹かれたり嫌われないかなと思うかもしれません。そう思って消極的になってしまうとモテないんです。大丈夫です。恐れている方がその性質が子供に受け継がれたらどうかなということになります。だから恐れずに積極的に行くということが一つ目ですね。これが基本的な姿勢です。
特に恋愛の中で、あ、これ失敗したら関係が壊れちゃうなとか怖いなって思うタイミング、褒めたりとかデートに誘うとか、あとは手をつなぐとかホテルに誘うとか、女性はそういう男性の葛藤をすぐに見抜けるので、なるべく恐れを見せずに頑張ってください。例えばレストランを出たら手をつなぐとか、デートの流れをある程度想定しておいたらそんなにビビらなくて済むと思います。シミュレーションしておいたら準備できますよね。行き当たりばったりだと怖くなってしまうんです。ぜひシミュレーションして心の準備を万全にしてやっていただけたらと思います。2つ目は改善力が大切になります。人は先天的な生まれ持った見た目があります。これは生まれ持ったものなので変えられないですよね。恋愛においては美男美女だったりイケメンの方が有利ですよね。では女性は男性の何を見ているのか、生まれ持った外見を重視しているかというと、もちろんそこも見ています。ただそこばかりを重視しているわけではないんです。女性は後天的な改善力を見ています。つまり持って生まれた自分からどれだけ改善して加点できているかという幅を見ています。例えば元々の見た目が普通だったりあまり良くなかったとしても、その人が努力をして、眉を整えたりとか肌をきれいにしたり改善したとします。そういう加点された部分に注目しています。なぜこのプラスを重視するかというと、いくら美男美女が子供を作っても外見が良くない子供が生まれる可能性はあります。もしその子が後天的な改善力を持っていたらどうかということですね。そうすれば子孫繁栄できるということになります。だから生まれ持った素材ではなくて、どれだけ加点できるか、そういった改善力があるかということです。中でもとても分かりやすいのが髪型や眉毛ですね。まずはこの2つで雰囲気イケメンは作れます。意外と毎日髪型を整えて指先をきれいにしたりとか眉も整えてってできている人は少ないです。その上で先ほどお話しした恋愛におけるあらゆるリスクを恐れないということを攻略しましょう。そうなると女性は本能的に、なんかこの人魅力的だなとか、なんか素敵と思います。そしてサインを出してくるわけです。このサイン、これが難しいんですね。これはきちんと知識を持っていないと分かりづらいです。だから多くの男性はチャンスを逃してしまうんですね。チャンスを逃してしまうような人の遺伝子は子孫繁栄には向いていません。だからこのサインをしっかり見逃さずに、サインが出てたら誘ってみる、リスクを恐れずに行動する、これがリードできる男性ですね。ではこのサイン、どういうサインかというと、女性から男性にサインを出してくると思われますが、そうではないんです。ほとんどの女性が分かりやすいサインは出しません。一部の経験豊富だったり肉食系の女性は出してきますが、あんまり自分からサインを出してくる女性はいないです。珍しいです。基本的に女性は恥ずかしいからガンガン自分からサインは出せません。じゃあどうやって見抜くんですかということですが、男性側から何かお誘いしたり仕掛けます。その反応を見ます。これでわかります。なのであなたから何か働きかけてその反応を見るということですね。何をしたか何をしなかったか、これをよく見てください。この方法をお伝えします。それは距離が近くなるということです。身体距離って心の距離と比例します。なのであなたから女性との物理的な距離を詰めます。例えば隣に座るとか手をつなぐとか、そうした時に女性がどういう反応をするかですね。嫌がられなければ OK です。手をつないだら相手も握り返してくれたとか、さらに距離感が近いとなったら、これはサインがもう出ています。こういった相手のサインを確かめるためにも、最初のお話であったように恐れずに積極的に行動していってほしいと思います。というわけで今回は、女性が本能的に抱かれたいと思う男性の特徴、そして抱かれたいサインについてお話しさせていただきました。最後までご視聴いただきありがとうございました。モテる男とモテない男の決定的な違い、モテる男だけが持っているもの。今回はモテオーラがある男性の特徴ということでやっていきます。あなたの周りにも全然かっこよくないのに、なぜか彼女が途切れない男性っていませんか？容姿なら自分の方がイケてるのにと不思議に思うかもしれませんが、そういう男性って実はオーラが違うんです。
雰囲気イケメンという言葉があるように、よく見ると別にかっこよくないけど、なぜか女性にモテる、かっこよく見えてしまう人っているんです。モテる男性のオーラも雰囲気イケメンに通ずるものがあり、男性目線から見ればモテるように見えない人でも女性は恋をしてしまう可能性があります。特別なことをしているわけではなく、モテオーラが出ているので女性を引きつけられます。雰囲気でモテる男性は女性を引きつけるパワーを持っています。それでは本題です。モテオーラのある男性の特徴を6つご紹介します。あなたの周りに当てはまっている人がいるか、あなた自身当てはまっているか、コメントで教えてくださいね。1つ目は顔に傷があるということ。リバプール大学の研究で、顔に傷跡のある男性に女性はどのような印象を受けるのかという実験をしました。まず女性150名を集め、2つのグループに分けてから写真を何枚か見せました。1つのグループには頬や額に傷跡のある男性の写真を見せて、もう一方のグループには傷一つない綺麗な顔の男性の写真を見せました。そして写真の男性の魅力度を評価してもらいました。そうすると、なんと顔に傷跡がある男性は傷跡がない男性より 5.7% も魅力点数が高かったんです。女性たちは傷のない綺麗な顔よりも傷跡がある男性の顔の方がより魅力的だと評価したということです。ただし、どのような傷でもいいというわけではなく、切り傷の跡や怪我の跡のような傷跡が魅力的に見えて、ニキビや湿疹跡のような傷では効果がなかったそうです。なぜ女性が男性の傷に魅力を感じるのか、これは正確に分かってはいないのですが、傷によって個性だったり過去の経験といった情報を与え、魅力的に見えるのではないかと考えられています。またワイルドで男らしく見えるのではないかとも考えられています。ちなみに、私は兄弟喧嘩に負けてばかりで顔に結構傷が残っているのですが、残念ながら女性は特に傷があっても魅力は変わらないそうです。2つ目は赤色を身につけている。政界のリーダーの多くが大事な場面で赤色のネクタイを着用しています。なぜでしょうか。その理由は、色彩心理学の研究によって赤が人の心理に与える効果があるからなんですね。ロチェスター大学のアンドリュー・エリオットは、赤色を着ている人が異性からモテることを発見し、これをロマンチックレッド効果と名付けました。赤を着ている男性は社会的に高い地位にあることを連想させ、それが女性を引きつけると分析しています。でも、そうは言われても赤って派手でなんか取り入れづらいんだよねという人は、靴下とか時計とか財布など小物で赤を使うのも効果的です。モテオーラがある男性の特徴3つ目は、姿勢がいいということです。これは今すぐできますよね。姿勢が良くなると顔が前に向き、不思議とこの人は自分に自信があるのかなという印象になります。社会心理学者のエイミー・カディがテッドで発表したことで有名になったパワーポーズと呼ばれる姿勢があります。これは足を肩幅ぐらいに開いて、つま先を外側に45度の方向へ向け、胸を張る姿勢です。このポーズを取ると脳内ホルモンが分泌され、自分に自信が持てるようになることが科学的に立証されています。2分間のパワーポーズを取った後に交渉や営業、プレゼンに挑むことで成功率は4倍に上がるとも言われています。これは意中の女性の声かけの前や告白前にも応用できますよね。このパワーポーズと先ほどのロマンチックレッドを使うことで、相手の意識に自信に満ちた男らしい印象を残すことができます。それに、背筋が伸びているとあなた自身も自然とポジティブな感覚になり、女性の前でも男らしく振る舞うことができると思います。私服やスーツをよりかっこよく着こなすこともできます。姿勢が悪いとだらしない印象や暗い雰囲気になるので、女性から好感を持ってもらえません。あなたは猫背でうつむきがちな男性にオーラを感じますか？あまり感じないですよね。女性は基本的に自分に自信のある男性が好きなので、自信があるように見えるように、まずは姿勢を良くしてみましょう。ふと気が緩んだなと思ったら姿勢を正すなどしてみるといいですね。壁に背中をつけて一度立ってみると、姿勢のいい状態がどんなものかがわかります。座っている時もですが、立ち姿が凛々しいと、それだけで他の人と違う印象を与えることができます。また一番女性にモテる体型というのが逆三角形という研究結果があるので、筋トレをして筋力をつけることで姿勢やスタイルも良くなるのでおすすめです。モテオーラのある男性の特徴4つ目は、影響を与える側になるということです。
女性は自分の哲学や信念、自分なりの思いを持っている男性に対して憧れを感じます。基本的に人との関係は影響を与える側か受ける側のどちらかになります。あなたは相手の女性に影響を受けてばかりで振り回されたりしてませんか？そういうふうに相手の言動に一喜一憂しているとモテからはどんどん遠ざかってしまいます。相手の反応を気にしすぎたりこびるような態度を出してしまうと、なんか必死だなと惹かれてしまうので NG です。話していると前向きになれたり、自分にいい影響を与えてくれる人には尊敬の気持ちが芽生えますよね。尊敬の気持ちが恋愛感情に変わる可能性があり、尊敬と愛情には密接な関係があるとされています。あなたも自分にないいい特徴を持っている人といられると刺激が受けられるし、尊敬の気持ちが生まれますよね。そんなお互い高め合っていけるような関係、素敵だなって思います。5つ目の特徴は犬を飼っているということです。アメリカのネバダ大学の研究チームが、女性はペット、中でも犬を飼っている男性を魅力的だと感じることを明らかにしました。アンケート調査では、アメリカ在住の独身20歳以上のペットを飼っている人1200人に、ペット別で何の動物を飼っている男性が素敵と感じるかを女性に質問したところ、犬と答えた人が 83.3%、 猫と答えた人が 13.3%、 魚や鳥はとても少ないという結果が出ました。また女性の 35%、 男性の 26% がペットを飼っている異性の方が魅力的に思えると答えたそうです。そして女性の多くがデートをした相手が自分が可愛がっているペットにどう接したかをデートを楽しむ際の判断基準にしているというのも驚きです。子供が好きかどうかを異性を選ぶ際の判断基準にするというのもよく聞きますよね。ペットにもその基準が当てはまるようです。この研究の結論では、犬や猫は最近では家族とみなされるようになり、パートナーを選ぶ上での判断基準にもなるとの見方を明らかにしました。ペットとどのように接したか、世話をどのようにするかで、パートナーがどういう人物なのかを見る機会になると考えられるようです。モテる男のオーラがある男性の特徴、6つ目は効果的な自分の見せ方をできているということです。自分のことをよく理解している男性はモテるオーラを出しています。例えば流行を追いかけて似合っていないファッションでコーディネートをしていても、あまり魅力は発揮できませんよね。服装はモテるポイントの一つになるので、自分の顔立ちやスタイルに最も適した服装のジャンルを見つけましょう。最初はまあよくわからないと思うので、シンプルなスタイルがおすすめです。洋服屋さんに行って店員さんに質問したり、いろいろ試行錯誤してみてください。自然と自分に似合う服がわかるようになります。自分らしさを理解すると、どうすれば自分をよく見せられるのかを理解できるので、自信が出てきてモテる男性オーラを出せるように変化します。ただ注意点としては、自分の似合う服装と好きな服装は別ということです。モテる男性は自分だけの魅力の出し方を知っています。その魅力を最大限に生かすことができているからモテるんです。自分の魅力が一体どこにあるのかを知っておくと、モテるオーラは出しやすくなります。無頓着にならずに自分をよく見つめ直してみましょう。モテる男性のオーラを手に入れたら、あとは女性との会話力ですね。会話力も女性と話すたびに力をつけていくことができるので、素敵なオーラを発して、まずは女性を引き寄せてください。というわけで、今回はモテオーラを持っている男性の特徴をご紹介しました。モテる男性のオーラを出すことへの一番のメリットは、実は自分への自信をつけることです。自分に自信がある男性は自然に前を向くことができますし、女性に対してこびることもなく自分の道を進んでいくことができます。そんな自信のある男性の姿は女性にとって魅力的なので、必然的にモテるようになります。あなたがもっと魅力的になって恋愛がうまくいくように応援しています。今回はモテる男性のオーラを出す5つの方法ということでやっていきます。オーラというと、もともと生まれ持ったものという印象がありますが、もちろん生まれつきのモテるオーラを持っている人もいます。でもそうじゃなくて、モテるオーラを出すことはできます。まずは自分を好きになって、自分の魅力が何なのかを追求しましょう。そうすることで、モテるオーラは出すことができます。今回具体的にどうしたらいいのかお伝えしていくので、どんどんモテるオーラを出していきましょう。あなたの周りに全然かっこよくないのに、なぜか彼女が途切れない男性っていませんか？
容姿だったら自分の方が勝っているのにと不思議に思うかもしれませんが、そういう男性って実はオーラが違います。容姿関係なくモテる男性が出すオーラというものがあり、そのオーラに女性は虜になっているんです。雰囲気イケメンという言葉があるように、よくよく見ると別にかっこよくないけど、なぜか輝いていてかっこよく見えてしまう人って一定数いるんです。モテる男性のオーラも雰囲気イケメンに通ずるものがあり、男性目線もしくはその人を知らない人から見ればモテるようには見えない人でも、知っていくと女性は恋をしてしまう可能性があります。雰囲気でモテる男性は女性を引きつけるパワーを持っています。それでは本題です。今日から実践できるモテる男性のオーラ5つご紹介していきます。徐々に難易度が上がっていきますが、まずは簡単なところからで、モテオーラの出し方、一つ目は姿勢を良くするということです。これは今すぐできますよね。姿勢が良くなると顔が前を向き、不思議とこの人は自分に自信があるのかなという印象になります。それに背筋が伸びていると、あなた自身も自然とポジティブな感覚になり、女性の前でも男らしく振る舞うことができると思います。私服やスーツをよりかっこよく着こなすこともできますね。姿勢が悪いとだらしない印象や暗い印象になるので、女性から好感を持ってもらえません。あなたは猫背でうつむきがちな男性にオーラを感じますか？あまり感じないですよね。女性は基本的に自分に自信のある男性が好きなので、自信があるように見えるように、まずは姿勢を良くする努力をしてみましょう。ふと気が緩んだなと思ったら姿勢を正すなどしてみるといいですね。壁に背中をつけて一回立ってみると、姿勢のいい状態がどんなものかがわかります。座っている時もですが、立ち姿が凛々しいとそれだけで他の人と違う印象を与えることができます。一番女性にモテる体型というのが逆三角形という研究結果があるので、筋トレして筋力をつけることで姿勢やスタイルも良くなりますよ。モテる男のオーラの出し方、二つ目は自分の見せ方を学ぶということです。自分をよく理解している男性はモテるオーラを出しています。例えば流行を追いかけて似合っていないファッションではあまり魅力は発揮できませんよね。服装はモテるポイントの一つになるので、自分の顔立ちやスタイルに最も適した服装のジャンルを見つけましょう。最初はよくわからないと思うので、配色はモノトーンを選んだりシンプルがベストです。店員さんに質問したり、いろいろ試行錯誤してください。自然と自分に似合う服がわかるようになりますよ。自分らしさを理解すると、どうすれば自分をよく見せられるのかを理解できるので、自信が出てきて変化しますよ。ただ注意点としては、自分の似合う服装と好きな服装は別だったりします。モテる男性は自分だけの魅力を知っています。その魅力を最大限に生かすことができているからモテるんです。自分の魅力がどこにあるのかを知っておくと、モテるオーラは出やすくなります。あまり無頓着にならずに自分をよく見つめ直してみましょう。モテオーラの出し方、3つ目は自信と余裕を持つということです。オーラ化で余裕を感じさせる雰囲気を持っている人は、周りを大きく包み込むようなオーラとして感じられます。モテるオーラは外見もですが、内面からにじみ出るものがとっても大事です。人格者は細かいことをいちいち気にしたりせず、些細なことで腹を立てたりしないで余裕があります。こういう人の周りには自然と人が集まります。またモテる男性の雰囲気は、せかせかしている動きの男性よりも、どこか動きが優雅で急いでいないような雰囲気を出すと、落ち着いている人だと周囲から思われてモテる可能性が高まります。余裕のある包容力や安心感を演出することができます。自信と余裕があるモテ男の例を出すと、古代ローマで活躍した、今もイタリア人に敬愛されているカエサルという軍人、政治家がいました。絶世の美女クレオパトラさえ口説き落としたと言われています。なぜこのカエサルはモテたのか。この人物は見た目が良くなかったけれど、雰囲気でモテたそうです。がっしりとした健康的な体に、立ち振る舞いがスマートで自信にあふれていたと言います。そして女性にモテている評判が評判を呼び、さらにモテたということです。彼はプレゼントまで見返りを求めてプレゼントをあげたのではなく、喜んでもらいたいがために送っていたようです。こういう見返りを求める下心ある雰囲気を感じさせないなど、昔の英雄から学べるところもありますね。はい、ではモテオーラの出し方4つ目は、熱中できる好きなことを持つということです。
何かに熱中している男性は例外なく魅力的に映ります。特にこれといった特技がなくったって大丈夫です。人は自分の好きなことに熱中しているとき、脳内から快楽ホルモンが分泌されやすくなります。快楽ホルモンは表情を生き生きとさせて肌ツヤを良くします。そのため何かに熱中している人ほど輝いて見えるんです。好きなことは仕事でも趣味でも何でも自分がのめり込めるものなら OK です。まっすぐ一つのことに磨きをかければ男性としての魅力もより際立っていきますよ。自分のこだわりとか信念が見つからないうちは発言にも物腰にもオーラや風格は宿りにくくなると思います。何でも指示されたり周りの影響でやらされてる感いっぱいで仕事に向き合う男性にはオーラは感じられないですよね。夢や目標を持ってチャレンジして成功体験を繰り返す、成功するまでやり続ける人がモテる男性としての風格、オーラを出すことができます。大事にする自分軸を見つけることであなたもモテる男のオーラをきっと身にまとえるはずです。モテオーラの出し方最後5つ目は影響を与える側になるということです。女性は自分の哲学や信念、自分なりの思いを持っている男性に対して憧れを感じます。基本的に人との関係は影響を与える側か受ける側のどちらかになります。あなたは相手の女性に影響を受けて振り回されたりしていませんか？そういうふうに相手の言動に一喜一憂しているとモテからは遠ざかってしまいます。相手の反応を気にしすぎたりこびるような態度を出してしまうとなんか必死だなと惹かれてしまうので NG です。話していると前向きになれたりとか自分にいい影響を与えてくれる人には尊敬の気持ちが芽生えますよね。尊敬の気持ちが恋愛に変わる可能性があり、尊敬と愛情には密接な関係があるとされています。自分にないいい特徴を持っている人といられると刺激が受けられるし尊敬の気持ちが生まれますよね。モテる男性のオーラを手に入れたら、あとは女性を気遣える会話を手に入れることができたらバッチリですね。会話力も女性と話すたびに力をつけていくことができるため、素敵なオーラを発して、まずは女性を引き寄せてください。というわけで、今回はモテる男性のオーラの出し方をご紹介しました。まとめると、1つ目は姿勢を良くする。2つ目は自分の見せ方を学ぶ。3つ目は自信と余裕。4つ目は熱中できる好きなことを持つ。5つ目は影響を与える側になるということでした。モテる男性のオーラを出すことへの一番のメリットは実は自分に自信がつくことです。自分に自信がある男性は自然に前を向くことができますし、女性に対してこびることもなく自分の道を進んでいくことができます。そんな自信のある男性の姿は女性にとって魅力的なので必然的にモテるようになります。あなたがもっと魅力的になって恋愛がうまくいくように応援しています。それでは最後までご視聴いただきありがとうございました。女性からあなたを絶対手放したくない、こんな風に思ってもらえたらどんなに幸せなことでしょうか。友達ののろけ話がうざい、可愛い彼女持ちのあいつが羨ましい、女性との接点はあっても恋愛がうまくいかず孤独感を感じてしまう男性は少なくありません。今回はどうしたら女性から手放したくないと思ってもらえるのか、その女性側の基準やそう思わせることができる男性の特徴を見ていきましょう。女性に手放したくないと思ってもらうにはということで、手放したくない存在とは何なのでしょうか。心から愛し合うことができる人、相性がいい人、ここでは女性に運命だと思わせてしまうようなそんな男性になる方法を順にご紹介します。一つ目は愛情表現をきちんとするということです。これはめちゃくちゃ大事です。一般的に女性は言葉でのコミュニケーションを重視します。男性には恥ずかしさなどからあまり言葉での愛情表現をしない人が多いです。男性の多くは言葉より行動を重視し、わざわざ言葉で言わなくてもわかるだろうという態度でしてしまいがちです。もちろん行動すごく大事なんですけど、しかし女性はそれでは満足してくれません。照れくさいかもしれませんが、好きだよとか愛してるというような言葉での愛情表現が必要不可欠だということですね。あなたも彼女に私のこと本当に好きなのとか聞かれたことありませんか？もしあれば黄色信号かもしれません。二つ目は彼女に選択肢を丸投げしないということです。デートや日常生活において複数の選択肢から選ぶことはよくあります。
夕食はどこで食べるか、どこに遊びに行くか、何時から何時ぐらいまで遊ぶか、何をどこで買うかなど、私たちは日常的に選択を繰り返しているんです。そんな時、つい優しさから何でもいいよとか、どこでもいいよ、いつでもいいよというような言葉を発してませんか？彼女の意見を尊重してあげることが優しさと考えてしまいがちです。でもそれを自分でちゃんと考えてくれない、人に丸投げしてくるというように受け取られてしまいます。男性にリードしてほしいという性格の女性は多いので、頼りにならない人だと思われてしまうかもしれません。彼女の意見を尊重したいという場合は、自分の意見をきちんと伝えた後に質問するというような工夫をするべきでしょう。3つ目は金銭感覚を合わせるということです。これは努力でどうにかなる問題ではないかもしれませんが、金銭感覚がパートナー間で合うかというのは、結婚も視野に入れた恋愛をする上で非常に重要なポイントになります。どれだけ相手のことが好きでも金銭感覚がずれているとケチな人だとか、また逆に金遣いの荒い人だと思われてしまいます。少し大げさではありますが、金銭感覚はその人の人生における価値観と相関して、パートナーのお金の使い方に納得できないなら、その人の価値観そのものを受け入れられないということになります。女性は現実的なので、長期的な視野で人生設計をするときにお金のことはとても重視します。それほどに金銭感覚が2人の間で一致するかどうかは重要なことなんです。4つ目は味覚、食の価値観についてです。これも金銭感覚と同様ではありますが、味覚や食への価値観が合うかというのも結婚を視野に考える際にとても大事です。食べることは生きることに直結し、毎日3食食べる人とかだったら、食の好みとか味覚がずれていると一緒に食事することができません。食べるスピードもその一つです。どちらかが食べるのが早かったり遅かったりすると、もっとゆっくり味わえばいいのにとか、時間がないのにもっと早く食べられないのかなと、ちょっとしたことからすれ違いが生じてしまいます。5つ目は店員さんに優しくするということです。彼女には優しいのに、飲食店や施設の従業員には当たりが強いという男性は一定数います。上から目線で横暴な態度を店員に取るような男性と女性は一緒にいたいと思うことはありません。そんな恥ずかしい行動に女性は引いてしまいます。逆に店員さんに対して優しく対等な態度で接することができる人は、女性から見た評価はとても高くなります。他人に気遣いできるという点は、これから自分や家族、友人といった身内にも優しい気遣いをしてくれるに違いない。そう思ってもらえるんです。6つ目は同じ愛情表現を返すということです。愛情表現の方法というのは人それぞれです。キスやハグをすることが愛情表現だと考えている人もいれば、冒頭のように好きだよと愛の言葉を交わすことを一番の愛情表現だと思う人もいます。自分のする愛情表現と同じことをしてくれる人と一緒にいると心地よいと感じます。逆にパートナーとの間でずれてしまうと、どうしても満足することができなくなります。もちろん自然なままに越したことはないですが、少し頑張って相手に合わせてみるだけで反応は一気に良くなるかもしれません。7つ目はありのままの相手を受け入れてあげるということです。どんなに相手のことが好きでも、見栄を張らないといけないような関係では長続きしません。彼女のダメなところを含めて受け入れて愛することができてますか？女性はこの人の前ならありのままでいられる、自分を作らなくてもいいと思えるような男性のことを一生一緒にいたいと思えるんです。8つ目は成長し合える関係。自分の考えを押し付け合う未熟な恋と比べて、大人の恋愛はパートナーとして尊重し合える間柄です。お互いを尊重し合える関係は、長期的に良好な関係が築ける要素です。反対にどちらか一方が依存して成長しない関係は良くないです。そのためには日頃から会話を大切にし、共感し合いながら2人の価値観を育むことが重要です。それが種となり、芽が出て成長して2人の絆が強くなるんです。9つ目は新鮮な気持ちを忘れないということです。付き合いが長くなると、誕生日や記念日などもなあなあにしがちです。例えば出会った頃の気持ちを思い出すなら、出会った場所に行くのが一番ですね。初めてデートに行った公園や映画館など、懐かしい思い出話をしながらドキドキした気持ちを忘れないようにしましょう。付き合った当初と変わらずちゃんと企画してくれる、何でもない日にサプライズをしてくれるというように、付き合った期間が長くなっても適度な刺激をくれる彼氏とは女性は離れられません。いつまでもときめきを持続させるのは難しいですが、その努力を怠らず大切にしてくれるパートナーとは生涯一緒にいたいと思うんですね。10個目は弱っている時に支えになってくれる。
一人で耐えられないほど心が弱ってしまった時に支えてくれる人がそばにいると安心できますよね。一人でいるよりも誰かに支えてもらえることを感じれば安心するものです。寂しさを感じることだって少なくなりますよね。ちなみに孤独を感じる人は正常な人と比べて死亡率が 1.3 から 2.8 倍に高まります。メンタルに対しても大きな悪影響を及ぼすんです。孤独を感じるような体調を崩した時に優しく看病してくれたり、仕事で問題があった時何も聞かずにそっと寄り添ってくれたり、体や心が弱っている時に支えになってくれる男性は女性にとってもとても大きな存在になります。あなたもそうじゃないですか。元気がない時は誰でも心細くなるものです。彼女の体調や気分の変化を敏感にキャッチして全力でサポートすると絶対手放したくない。きっとそう思われますよ。どうですか？あなたに当てはまる特徴はありましたか？もし当てはまる項目が少なければ、なぜか恋愛がうまくいかないという原因にたどり着けるかもしれません。ちょっとした意識や努力で変われるような内容も多いので、女性と接する際に意識してみてくださいね。意外と女性から人気の男性ベスト10ということで、あなたの周りにイケメンではないのになぜか女性からモテている男性いませんか？芸能人でも特に際立ってイケメンではないのに女性から人気が高いという方もいますよね。その秘密は何なんでしょうか？意外と女性から人気の男性の特徴をお伝えしていきます。まず一つ目は自分の世界、趣味を持っているということです。マニアックなことに詳しかったり、自分の趣味に没頭してしまう、いわゆるオタク気質の男性はモテないと思いますか？実はそうでもないんです。あのビル・ゲイツもオタクには親切に、いつか彼らの下で働くことになるでしょうからと言っています。自分だけの美意識というか美学のようなものが感じられる人に好感を持つ女性は一定数います。その趣味が共感できるものではなくても一目置いてしまうのだそうですよ。また自分の考えをしっかり持っているのがいいという意見もあります。男性が何かに夢中になる姿がかっこいい、かわいいと思う女性もいます。今の時代、趣味やこだわりはその人の持つ個性の一つと言えるでしょう。二つ目は褒めるべきところ、褒めてはいけないところを知っているということです。やっぱり褒められると誰でも気持ちがいいものですよね。ですが何でもかんでも褒めればいいというものではありません。女性を褒めるというのは一歩間違えればセクハラにもなりかねないので注意が必要なんです。例えば胸が大きいねとか、セクシーだねとか、足が綺麗だねなどとセクハラ発言とされてしまいます。よっぽど親密な中でない限り、男性は女性の体のラインやセクシーさを褒めてはいけないんです。では女性のどこを褒めればいいのでしょうか？それは内面ですね。でも内面なんてよっぽど親しくない限りわからないですよね。ですが普段の言葉や行動にその人の内面は現れるものです。例えば言葉遣いの丁寧さとか、礼儀正しさ、周りの人への気遣いや気配り、ファッションや持ち物のセンスの良さなど、女性の言葉、行動、身につけているものや持っているものを褒めてみるといいと思います。3つ目は下心が出ていないということです。肉食系男子といえばまあ聞こえはいいですが、ガツガツしていて下心が丸見えの男性は女性にはモテません。女性は性的な興味だけではなく、本当の自分を知ってから好きになってもらいたいと思っているんです。だからいきなりホテルに行こうと誘うよりも、君のこともっと知りたいなとか、もっと話したいなという方が好感が持てます。まだ相手がその気になっていないうちは、下心はぐっとこらえて見せずに一歩引いてみる方が効果的です。4つ目は声がいいということです。今アニメの声優さんが大人気で、バラエティ番組などにも出ていますよね。声優さんの声が好きという女性は世の中には多いんです。また特定の声優さんのファンではなくても声フェチという女性は多いです。まずできることは単純なことですが、声をハキハキ話すということですね。ハキハキしているとそんな爽やかな男性は絶対モテること間違いなしです。声がいいと顔までなぜかイケメンに見えてきてしまうという現象もあるほどです。5つ目はどの女性にも平等な態度で接してくれるということです。美人だけにいい顔をしていない、誰にでも平等に接する男性に女性は好感を持ちます。
好みの女性がいるからといってその女性にばかり優しくして他の女性をないがしろにしていると好感度は下がってしまいます。美人や狙った女性だけではなく、どんな女性にも、さらには男性にも分け隔てなく優しくできる、そんな男性がモテる男性なんです。6つ目は怖くない、威圧感がないということです。草食系よりも肉食系、ワイルドでオラオラなタイプがいいという女性もいるでしょうが、多数派ではないようです。性格的に穏やかで優しい人はやっぱり男女問わずモテる条件として挙げる人が多い項目です。少女漫画みたいな強引な男性がモテると思ったら大間違いなので気をつけてくださいね。ただ遊びで付き合うだけなら刺激的な方が楽しそうな気はしないでもないですが、実際に深く交際する場合、しかも長い期間、ゆくゆくは結婚まで考えてとなると、自然体でいられそうとか安心感が持てる、そんな男性に女性は傾くということですね。7つ目は礼儀正しいということです。一見モテには関係なさそうに見えますが、礼儀正しい男性はモテます。また育ちの良さも感じられたり、信頼感も感じられます。丁寧な話し方や正しい敬語の使い方、ちょっとした物腰、振る舞いなど言葉や行動の端々に自然と現れる礼儀正しさは、昨日今日では身につくものではありません。いくらカッコつけてみても、ある程度付き合いが長くなればごまかしきれないでしょう。8つ目は可愛さがあるということです。皆さんは男らしくてたくましい男性がモテると考えではないですか？ところがそれだけではないんです。笑顔が子供みたいだったり、甘え上手だったりと、可愛さがある男性は意外と女性からモテるんです。クールな笑い方もいいですが、子供のように大きく笑うのも可愛らしくて魅力的です。普段おとなしい人ならギャップも生まれて好印象を持たれますよ。今女性に人気のドラマでも子犬系男子というのが出てきます。彼女の帰りを待ち続けたりとか、人懐っこくて甘え上手なところが女性に受けているようです。ただし女性に甘えすぎるのはよくありません。あくまで普段とのギャップ程度に留めておくのが大人の男性と言えるでしょう。9つ目は自分の考えだけで行動しないということです。行動力や決断力がある男性がモテると思われますが、独りよがりではいけません。女性にモテたいなら自分だけの考えで行動しないことが大切です。良かれと思ってやってしまいがちな行動に多いのが自分だけの行動の判断で、してしまうことです。最初から最後まで女性の意見なんてまるで聞かず、勝手に行動してしまうのはリードというよりわがままと取られてしまいます。女性にどんな料理が食べたいとか、どこに行きたいとか聞いてくれる、これが大事なんです。たとえ行けないとしても聞いてくれるだけでも嬉しいものです。でもパスタが食べたいと言ったのに、お店わからないからここでいいとラーメン屋さんに連れて行くのではやっぱり良くないですよね。そこは大人の男性ですから、スマホでパッと近くのイタリアンのお店を探したいものです。そしていくつかお店があったら、ここなんてどうかなとお店の店内画像や料理の画像などを女性に見せて意見を聞いてみる、これがモテる秘訣なんです。最後10個目は清潔感があるということです。実は顔が整っているかどうかよりも上位に来る重要なモテ要素、それが清潔感です。つまりいくら顔が良くても清潔感がなければモテないということですね。実際に清潔かどうかよりも清潔に見えるかの印象が重要なんです。では具体的に清潔感をアップさせるにはどうすればいいのでしょうか。そこで誰でも手軽に始められそうな清潔感をアップする方法をまとめてみました。できそうなところから手をつけてみてくださいね。まず一つは口臭や汗の匂いのケア、そして、歯の黄ばみをホワイトニングしましょうということで、あとは爪は伸びていないかチェックします。そして肌が荒れていないかどうか、顔色は悪くないですか？だらだら歩いていませんか？キビキビ歩くだけでも清潔感が出ます。そしてくちゃくちゃ音を立てて食べたりしてませんか？あとは体に合った服を着ましょうと、こんな感じです。はい、いかがでしたでしょうか？意外なモテる男性像がたくさんあることがお分かりいただけたと思います。ぜひ今回の動画を参考にして、あなたももっともっとモテる男性に進化してください。イケメンじゃないのになぜかやたらモテる男性っていますよね。
そんな人ができていることと、イケメンでもこれができていないとモテないという内容を今回やっていきます。イケメンじゃないから彼女ができないなんて半ば諦めかけている方もいるのではないでしょうか。ですが、実際のところモテないのは顔が原因ではないので、全然悲観することはありません。ではどうしたらいいのかお伝えしていきます。女性はトータルの総合点で男性を見ます。なので結論から言うと、見た目に自信のない人は雰囲気イケメンを作るというのが答えなんですね。あなたの印象を作るのは顔だけでなく、振る舞いや内面、会話力など様々な要素です。つまり顔の造形が良くないならば、他の要素を伸ばして総合点を高めましょうということです。まずイケメンじゃないのにモテる男性が持っている共通点の一つ目はリード力です。なぜリード力が大切なのかというと、相手の恋愛対象に入ることができるからです。デートしたり付き合ったりするのは、彼女の中であなたの優先順位が高くなるからです。そのため恋愛対象に入ることが大事で、積極的にリードするというのは、この優先順位を上げるためのアプローチになります。恥ずかしいとか、断られるのが嫌だとか、受け身で待っているだけではチャンスはやってきません。多くの男性が土俵に立てずに終わってしまいます。イケメンじゃないのに美人の彼女がいたり、彼女が途切れずモテている人は、ほとんどみんなリードができています。相手に自分を恋愛対象として認識させるということをしているんですね。今は草食系な方が多いので、土俵に上がることができれば相対的に差がつけられるというわけです。自分は不細工だしなんて諦めているのは本当にもったいないと思います。女性は基本的に受け身な人が多いです。推しに弱かったりという子もいます。強いアプローチに負けて付き合ったとか、押されてたら好きになったということもありますよね。つまりリードすることでチャンスをつかむ確率が高くなります。女性はリードできる男性かどうかを見ています。これも脈ありサインで試してきたりします。例えばボディタッチが増えるとか、一軒目のお店を出てこの後どうしようかなどと、あなたの出方を伺います。こういう時にチャンスを逃すのか、リードできるのかで差ができます。女性が脈ありサインを出すときは、内心ここでリードしてほしいと思っているんですね。なぜこんなにリードできる男性を求めるのかというと、リードできる男性の遺伝子を得ることができれば、自分の子供も遺伝子を拡散する能力が高いという可能性からです。反対にリードできない男性の子供を産んだら、自分の遺伝子が途切れてしまう可能性が高まります。こういう理由からイケメンかどうかなんて全然関係ない本能的に求める条件なんですね。では2つ目は、女心を分かっているという共通点です。女心を理解していないと、もしお付き合いしてもすれ違いや喧嘩が多くなります。どんなにイケメンでも、自分は何をしても誰にでもモテると勘違いしてしまうとモテません。女心は複雑と言われるように、変わりやすいし分かりにくいことも多いですよね。だからこそ女性心理を学んで、彼女の気持ちを分かってあげられる男性が選ばれるんです。女心が分からないうちは素直に聞いてもいいですし、仲のいい女友達に聞いてみるのもいいですよね。彼女が何を思っているか知ってあげるということは、とっても大切なことです。例えば先ほどのお話のように、女性が見せる脈ありサインを見せるのは、男性に追わせたいからなんですね。多くの女性は男性から追われる恋愛を望んでいます。女性は好きな人ができた時、自分の気持ちを隠しながら遠回しに会話や行動で脈ありをアピールする傾向があります。これも男性に追わせるための駆け引きです。イケメンじゃないのにモテる男性が持っている3つ目の共通点は、人として尊敬できるという特徴です。ルックスが良くなくても、モテる人の特徴として、人として尊敬できるというものがあります。仕事ができるということも含めてですが、何か特別な特技を持っていたりとか、向上心があって勉強熱心だったり、人として尊敬できる部分がある男性も見た目関係なくモテますね。歌が上手いとか、料理が上手などといったスキルを持っている人って魅力的ですよね。あとは運動だったりとか、一つの趣味を長く続けて極めている人もかっこいいものです。こういった尊敬できる人は、女性から見て刺激が受けられそう、付き合いたいと感じます。
俺はイケメンだし努力なんかしなくても OK と勘違いしているような人よりも前向きに努力し続けることができる人と一緒にいる方が女性も前向きに生きていけると感じます。将来のパートナーとしても素敵だなとそこまで考えちゃいます。イケメンじゃなくても人として尊敬できるような部分を持っている人はすごくモテるんです。4つ目は体がイケメンということです。イケメンじゃないのにモテる男性の特徴として体がイケメンということがあります。顔がダメなら体で勝負という男性もモテ男の仲間入りを果たしているケースが多いです。あまりにも筋肉ムキムキのマッチョは女性の中でも好みが分かれるので万人に受けるタイプの男性かどうかというとそうではありませんが、適度に体を引き締めるのは女性受けの秘訣です。顔がイケメンでも不摂生しているようなだらしない体では正直女性受けが悪いです。お腹がズボンに乗っているなんてことがあってはモテ男にはなれません。だらしないという印象の体にならないように自分を磨いて適度に男らしい肉体作りを心がけましょう。やっぱり人は自分にないものに惹かれるので、たくましい体を手に入れることでイケメンじゃないのにモテるということは十分可能です。私も結構筋肉系の YouTube 動画すごいなと思って見ちゃいます。なんか筋肉系以外でももしあなたのおすすめの YouTube 動画とかあればコメント欄で教えてください。5つ目は香りがイケメンということです。香りは脳に 0.2 秒で伝達するので視覚情報よりも先に記憶されます。いい香りがすればそれだけ印象も良くなるので香水を活用しない手はありませんよね。香りは人の五感にダイレクトに刺激するので、うまく活用すれば恋愛に大きな効力を発揮します。よく女性にモテるには清潔感が大切と言われますが、石鹸の香りなどをまとうことでこの清潔感を演出することもできます。人間以外の哺乳類には女鼻系という器官が存在して、そこでフェロモンを感知しているんです。人にはその器官はなくて、その代用として嗅覚器で感知しています。なので香りで人の本能に訴えかけ刺激することで気になる女性を振り向かせることができるかもしれません。偶然街ですれ違った時、嗅いだ匂いによって懐かしい記憶とか、なんか懐かしい人のことを思い出したっていう経験ありませんか？これはプルースト効果といって科学的に立証されています。さらに恋愛に重要なのが単純接触の法則というものです。これは接触回数が多くなるとその相手に好意を抱きやすくなるという法則のことです。この単純接触効果は実際会っていなくても思い出させるだけで作用します。あの香りの人はと深く印象を残すためにも香水選びは重要です。甘すぎるとかきつい匂いではなくて、女性受けするのは爽やかで上品な香りです。香水の効果を活用するとさりげない大人の色気を演出できますよ。私自身香水がすごく好きで、いろいろ集めてて気分によって変えたりしています。香水でなりたい自分のイメージを演出することができるので、活用しない手はないと思います。まとめると、イケメンじゃないのにモテる男性の共通点は、1つ目がリード力、2つ目は女心を理解している、3つ目は人として尊敬できる、4つ目は体がイケメン、5つ目は香りがイケメンということでした。